からしてそうなんかな。まあ、ちょいちょい出てきては短編の話になって、後半一気にその話だって感じなのかな。最後のヤマ場が29から34なんですよ、確か。それまでにちょいちょいこう、ちらほらと。そうですね、確か23かなんかその辺で過去に戻る話があるんです。平安時代の。で、その、後が確か月で月面で戦うやつがあって。その辺が後半ヤマ場になっていく感じ。あとは、なんだっけ、香港で戦うやつ。ああ、ありましたね。あとは、やっぱり、試験ですよね。てか、試験から始まってるんですよ、あれ。大体、流れてる。一応、伏線はそこら辺から、なっとるんですよね。いや、あの辺から、ルシオラがあるのかっていうことなんですかね。ルシオラまで繋がるってことではないですよね、多分。ルシオラは多分、いつも通りゲストヒロインとして、なんか、幅利かせ始めたら、もう制御できなくなる。ああ、なるほどね。あんなことには多分ならなかったっていう。単なる四天王的な感じの一人やってる気がするけどな。そうですね。だからなんか、X ファイルの二人のパロディみたいな話あったじゃないですか、なんか。幽霊屋敷に連れてこられて、実はそこ実験場で。ああ、なんかありました。あれの、なんか、過食のヒロインいるじゃないですか、あの回。なんか、頭に角ついてる。食人鬼みたいな女の人。ああ。横島に文字飲まされて、惚れちゃうみたいな。多分、あれぐらいの立ち位置のつもりだったはずなんですよ。ああ、敵なのに、横島に好きになっちゃうっけっていうか。はい。が、なんか、割と、なんか、肩入れしてしまって、みたいな感じ。はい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 。じゃあまあ、そういう適当な話を続けていきましょうかね。はい。はい、どうも、沢田信也です。今回のゲストは、リンチェイさんとハヤタさんです。何か。あ、こんにちは、リンチェイです。はい、こんにちは、ハヤタです。はい。珍しいこの二人ですけれども、狭さとしてはね。まあ、今回何の話をするかと言いますと、まあ、リンチェイさんたっての希望で、ゴーストスイーパー三上極楽大作戦について話そうかっていう話ですね。イェイ！はい。あとは言っても何話すって言ってもね、この漫画自体は結構だいぶ昔の漫画ですし。ですね。まあ、物語的にもだいぶ長く。これ連載してた時って、いつなんかな？91年からね、僕が小学校を卒業した年なんで、99年です。だいぶ連載してますね。そうです。まあ僕何がショックやったかって言ったら、そのリンチェイさんが小学生やった時、僕高校生やったからね。僕も小学生でした。僕的には高校時代から大学卒業して社会人ちょっとなるまでの間、こう共に過ごした漫画で、結構青春時代を共に過ごした漫画ですから、思い出は深いですね、この漫画。まあ、作者のね、漫画家さんは椎名隆先生ということで、まあ、現在は少年サンデーであれですね、何でしたっけ？ゼッチルですね。ね、絶対カレンチルドレンですよね、はい。あれもだいぶ長くやってますよね。やってますね。長いですね。あれもゴーストスイーパー三上超えたんちゃうんかな。まだですかね。31巻ですね。だいぶ終わる気配がないですからね、あの漫画もね。そうですね。長くなってますよね、あれもね。結構ね、その物語として大きなね、話の中で、ちゃんとした伏線を張ってちゃんと落としていける漫画家さんかなとは思ってるんですけど、うん、結構短編も面白いじゃないですか。短編が面白いですよね。昔椎名百貨店っていう短編集そうありましたよね。僕椎名隆漫画集めてたからあれ結構好きやったんですけど、面白かったですよね。読み切りと4コマがね結構面白かったって、なんか短編がうまいですよね。そうですね。なんか、なんやろな、高校生の時には結構新鮮でしたよ。あの手のテンポと展開をしていく漫画っていうのが。わかります。なんかね、当時、僕が高校生の時の単なる印象でしかないと思うんですけど、ほんと見るからにオタク的な漫画か、もう少年漫画っていうような漫画家ぐらいしかなかったところに、なんか結構どっちの要素をミックスした感じの漫画やなっていう印象がすごいあったんですよね。キャラクターデザインとかは、ちょっとオタク系するような絵柄だったりするんですけど、結構話はこう少年漫画的に分かりやすかったり、それでいてなんか SF の下地とかがあって、
をちょっとなんかワクワクさせてくれるなみたいな感じがあって、うん、だから連載してた漫画少年サンデーでしたけど、俺このコミック買ってたらなんか友達にそんなオタクな漫画買うなやとかなんか言われましたからね。全然オタクじゃない友達とかに、あ、そういう風に見えてんねんなとか思って。ありますあります。あ、確かにね、うん、小学生の時ってみんなジャンプとコロコロ買ってたんですよ、サンデー買ってるプラスに一人もいなくて誰とも話が合わないっていうまあ確かに小学生の時はそうかもね、ジャンプも全盛ですもんね。そうですね、なんかサンデーの中でもしかもとりわけゴーストスイーパー三上だとなんか周りに話本当通じる子がいないっていう感じがちょっと小学生の時とかあったかもしれないですね。ちょっとね、これとあと多分当時カラクリサーカス、はいはいはい、ちょっとずれますけど、あとあのアームズがやって、はいはい、全部面白かったけど誰も読んでない。うん、あ、そうやな、確かにその少年サンデー系の漫画は小学、うん、中学ちょっと行ってみんながジャンプから卒業し始めた時に手を出し始めるかもしれないですね。そうですね、マガジンさんでその辺ですよね、やっぱり。でまあそんなゴーストスイーパー三上なんですけど、まあ何を話すかっていう話なんですけど、だいぶ話的にね、長い話ですから、まあちょっと一回だけでは話しきれないなっていうのもあるんで、うん、なんやろね、ざっくりと話していくしかないかな。そっからまあね、何か枝分かれしていくんであるならば、まあ今回だけではなく、また次回とどこかでまた収録したいなと思ってるんですけど、うん、僕的にも結構思い出深い漫画なんでね、こう、たった一回だけ話すっていうのはちょっともったいないかなと。うん、軽音の話を4回もしとって、GS の組の話を1回だけするっていうのはいかなるものかっていうのがあるんでね。いや、されてましたよね。軽音の話、ほんとどうでもいい話を4回してますから。またかとご自分でおっしゃってましたもんね。もう話すことないよって感じですからね。じゃあまあそんな感じでどうですかね。何から話しますか、ざっくりという話ですけど。まあなんかあのすぐにあのアッシャロス編のあのヒロインとかに飛びつくのもあれなんで。ああ、そうなんだ。まあ一番こう GS 三上のね、GS 三上の話をしようと思った場合肝になる部分でありますけど。ですよね。まあ、その話をし始めるとだいぶ別の話になるので、一旦置いといてっていう話で。うん、メインストーリーで結構肝になって、で一番たくさん出てくる敵っていうんだよ、あのメデューサ。はいはいはい。うん、なんか、あの人に絡むエピソード結構好きっていうね。はいはいはい。まあ、やっぱ、ゴーストスイーパー試験とか。うん。うん。ね、要は、横島の成長に絡んでくるんですよ、あの人、必ず。そうですね。うん。うん。とか、じゃないですかね。なんか、一番最初何でできたんかな、昇竜記のエピソードでできたんかな、じゃないですかね、うん。ちょっとね、今手元に多分7巻です。7巻で、なんか、昇竜記、気がなんか重りを押し付けられてすごい偉い人の、うん、子供がいましたよね、ガキンチョの王子様みたいなのが、魔物がさらいに来て実はそれがメデューサの手下でみたいなで、ボートチェイスやる。であの時はなんか単なるね、 GS 三上の話に出てくる単なる単発の敵の一体かと思っていたら、うん、実はそうじゃなかったって話だったんですけど、そうです、おばさん扱いされてましたよね確か。最初、頬こけてますからね。本当になんか、キシリアみたいな感じで。うむ、なんぼエチチしとっても、豊島は豊島って書いてますよ。言うてましたね。それが、なんか、後ですごい小ギャル化するっていう。あ、してた、してた。あ、してたな。月面での戦いで突然若返るって。ああ、なんやろ、長く使っていくためにちょっと媚び打った感じなんかな。いや、悠々白書の、玄界師範を見て、こう、思うところがあったんじゃないかって。ロリババアの走りですか？そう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 。もう、あれはもう小学生的に衝撃だったんだ。ああ、衝撃やったな。でもやっぱ、そういうのでいいなと思っちゃいましたけどね、僕。なんかメデューサが露骨にそんな可愛い子になっちゃうみたいな流れだけでも。いいですよね。なんか、ああいう変化っていいですよ。うんうん。なんか、ここは、うん、まだ、小学生、中学生ぐらいでしたけど、普通に可愛いと思ってましたけどね。うん。うん、なんかなんやろな、こう、経験値の高い人が、見た目が幼くて、ギャップがあるっていうのは、
なんかこう、なんでアーもこう魅力的に見えるのかっていうのをすごい前から考えるんですけど、うん、なんなんですかね、その、例えばこう、自分もよく妄想として、中身このままで小学生の時にタイムスリップしたいな、みたいな。はいはい、思ったりするじゃないですか。はいはい。あれって言うと万能感を得たいからかなと思うんですけど、あ、自分、努力もしなくてもいい状態で、うん、その時の自分の周りの環境を支配できるっていう。はいはい。強くてニューゲーム的な。はい、そうそうそう、いいですね。まあ、そういうスーパーマン的なものを女性に入れ替えた時の憧れに見えてるんかなっていう気がするんですけど。なんかこう、それが男やったら多分腹が立つと思うんですよ。はいはいはい。中身が強いくせに子供っていう感じやったら。うん。そこ、女性やとそこが展示で憧れになってしまうからっていう感じで、なんかこう、まあ、一言で言えばギャップ萌えなんかもしれないですけど、うん、なんでしょうね。なんかこう、ロリコンですか、あなたたち。いや、今はどうかはこう、はっきり言わないですけど。いや、なんかね、たまに、中身はすごい大人やけど、見た目がものすごい幼女やからいいっていう、はい、そういう意味で好きな人いるじゃないですか。はい、なんか。はいはいはい。なんていうんですかね、合法的にロリコンになれるから好きみたいな。はいはいはい、僕が言ってるのはそういうのじゃなくてっていう意味でね。はいはいはい、はい。ロリコンだから良いっていう話じゃなくて。あ、ギャップに対してでか。はい、なんか中身が詰まってるねんけれども、見た目がそう見えないっていうことに対する、憧れる意味はそうなんかなっていう感じかなと思ったんですけど、ね、いや、現段階で、その、当時、多分メデューサの下りを読むとそういう感覚を得ると思いますよ。で、ただ一つあるのは、なんか、その当時は、本当僕、子供だったんで、どうだったのかなっていうのはわからないですけどね。単純に見た目可愛いみたいな。見た目可愛い。でも、子供だからこそその万能感に反応したのかもしれないですけどね。わかんないなぁ。うん。何の話やったっけ？そうですよ。ストーリーの話。そのアシタロス編の一番きっかけがその、正直の、何だっけ、王子様守るところのメデューサの話ですけど、うん、それ以降、ちらほらと出てきては、何かしら思わせぶりなことを言っていくんですよね。で、その中で、こう、よく、なんか、横島と三上の、こう、絆というか、縁をこう、描くエピソードって多かったじゃないですか。うん、運命的には、運命的に因果関係があるみたいな話。ありましたね。僕、あの手の話がすごい好きやって、なんかこう。そうですよ。なんやろな、あれもな、すごい言葉にしにくいな。なんかすごい高揚感があるんですよ、なんかこう。昔に戻ってどうのっていう。ありますよね、そういうの。うん。ヤシタロス編と直接関係があったかどうか分かんないですけど、なんか横島がなんか薬飲んで、だんだん幼児化していくっていう。ああ、赤ちゃんまで戻るやつありましたね。単なるタイムスリップじゃなくて、うん、なんか胎児になるまで時間を逆行していくってエピソードがあったじゃないですか。うんうん、ありましたね。ああいうのもすごいこう、一番最後の最後で、こう赤ちゃんの時点でこう、三上と縁があったみたいなオチがついて、元戻っていくっていうのがあって、うんうん、なんかああいうのとかすごい好きやったんですけど。いいですね、あの話。赤ん坊なんてちっちゃい三上がチュッてしてくれる。そうです、そうです。それで縁が戻って元に戻ってくる。そうです、そうです。はいはい。あれは別に伏線じゃなかったのかな？単なるそういうエピソードとして作られとったのか。今考えれば。まあなんか、主人公とヒロインっていう立ち位置を割と固めたかったんじゃないかな。気はするんですね。飲んでる当時は僕はてっきり横島は沖縄ちゃんと繋がるもんだと思ってたんですけど。はいはい、はい。意外とそうじゃなかったっていう、だいぶ、なんか、沖縄ちゃんには尽くしてて、織姫に、のところに、はい、織姫って、二人織姫出てきますけど、最初の方の織姫に、はい、服取りに行くところと。うん、あのエピソードもよかったな、なんか。すごい、沖縄ちゃんフラグが立ったと思ったんやけどな、あの時は。全然なかったですね。横島の、取ってきた服を沖縄ちゃんが着るエピソードなかったですか、どっかの。クリスマスの話でしょ、そうです、そうです。あ、ありましたね。うん、体、人間の体手に入れてから。あの時なんかすごいよかったんですけどね。意外と横島が沖縄ちゃんに反応しないんですよね、なんか。しなくなっていきませんか、うん、って感じですよね。なんかその、体を手に入れてからっていうか、人間になってから、人間になってからっていうか、生き返ってからか。氷漬けになってたのからなんか、
生き返るんですよね、確か、話的に、うん。それからなんかフラグがなんかどんどん消滅していくっていうような、ね、感じがあるというか。そういう対象にしないようにしないようにしていた感がそうあったんですけど。そうですね。あの、横島のお母さんが突然やってくる回とか、うん、おきぬちゃんが全然歯が立たないって、もう全然ヒロイン格じゃないんですよ。ああ、いたな、そんな。酒を飲んで、なんとか、あの、横島を連れて行こうとするお母さんに、あの必死に立ち向かおうとするけれど、そのままベロンベロンになって倒れちゃうっていう。ヒロイン的かまさいのもええところになってましたね、おきぬちゃんね。まあ、やっぱりその、最初から、横島と三上のつながりを強くするっていう目的あったんかな。途中であの、その、過去に戻るエピソード的なところで言ったら、その、三上のおかんが、なんかタイムスリップしてくるっていう話もあったじゃないですか。ありましたね。まあ、子供の三上を現代の中に預けてっていうような感じ。うん。あの、お母さんの話と、あの、メデューサの話と、要はメデューサというか、メデューサの上でなんか指示している誰かの話と、うん、かつ、両方が伏線になっていたっていうの、うんうん、すごいめんどくさいことするなと。あ、いや、読んでるとすごく飲み込めるんですけど、うん、これ多分めんどくさいぞって。すごくね。なんか、当時サンデーそういうの多くて、うん、やっぱカラクリサーカスもアームズも、すごいめんどくさい伏線をいっぱい貼ってて、うん、どっちも。特にカラクリサーカスなんか最初から読まないと全くわかんないっていう。あれはね。なんかこれ、すげえな、みたいな、子供の頃に。思った。なんかこう、なんやろ、子供、まあ俺子供じゃなかったけどね、高校生だったけど、こう読んでる中で、あれはああいうことだったのかっていう正しい伏線のこう、カタルシスの得方ですよね、これね。なんかそういうのが上手い作家さんなのかなって時々思いますけどね、椎名さんって。なんか、今やってる絶対カレンチルドレンとかも結構、なんか子供の子供、主人公たちが成長していって、うん、先がもう見えてるっていう話なんですけど、確かに、うん、あの、まあ、バッドエンド的なものが待ってますよっていうところから始まってっていうのをやってらっしゃって、なんか、そういう長い、大きいスパンでのなんか、伏線の張り方みたいなのがすごい上手いのかなって思ってはいましたけどね。うん、ですね。小出しにしていく方がうまいんです、ね。そんなのいらないよってエピソードはそんなに出してこなくって、うん、きっちりきっちりテンション上げながら小出しにしてくるって。うんうんうん。お気に入り話とかないですか？お気に入り話。なんかあのミニ四駆の回とかちょっと。ああった。全然鬼がやってきて勝負。意外とね、なんかエピソード的にトラブルが舞い込んできた時って、乗っかるときすぐ乗っかりますよね、みんな。あれ、ミニオンくんの回ってすごいお金をかけて、三上が作るけどダメみたいな話です。まさに作らせるけど、パワーがあり余ってて、あのコースから外れちゃうっていう。金かけりゃいいってもんじゃないよ、みたいなことっていう、面白いですよね、ああいうの。ミニオンくんとか、てか、もう完全17歳だけど、頭子供な横島が、ものすごいカスタムしてやってくるっていう。あとそれと同じような回で、全然他のやつ役に立たないけど、横島のなんか変なオタク趣味が役に立つのが、クレーンゲームの回。ああ。事務所にやってきたら、突然クレーンゲームがドンって置いてあって、はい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 、で、中に見た覚えのある顔の人形がいっぱい入ってあったあった。あなで、クレーンゲーム、なんか、ワンコインで取れないと、自分が人形になっちゃう。はい、最初めっちゃ軽くやってしまうんですよね。なんだこれって。なんとなく、あれ、呪いかける、おばちゃんを、おばちゃんじゃない、お姉さんを、出してくるて。小笠原恵美か。三上のライバル的ポジションで最初出てくる人ですかね。最初出てくる人ですね。で、はい、横に、ごつい、虎みたいなやつを従えてって、はい、おっさんを。はい、やしたねあの人の、なんか序盤の話とか結構好きで、要するに主人公がいかにもあの世界の模範的ゴーストスイーパーでお金をにがめついくこと以外は、うんうんうん。で、なんかお札となんか陣痛痕使う、うんうん。いわゆるかっこいいなんですけど、うん、それと差別化するために、踊りを踊って、で、なんか、霊体撃滅派っていう、なんか幽霊を全部吹き飛ばしたり、あと呪いかけてきたりする。効率的にすごい悪い。
そうそうそう。いや、あの、踊ってる間、なんか周りに雇ったガードたちがいっぱい従って、ありますひたすら肉の壁でガードするっていう幽霊が。それないと完了しないんですよね、確かそう。横島がそこに雇われるっていう。無理だ。ね、そう、横島が俺は無理だって言うっていう。その時は横島まだ貧弱なんですよね、確か。そうですね、煩悩パワーはもう伏線張ってありますけどね、あそこから。あ、そうかそうか、煩悩の力はですごいんだけどっていうぐらいなんですね。そうそうそう。あれがだから後の試験編への伏線みたいな感じで。うんうん、煩悩もね、最初はなんか、その、あの世界、漫画世界の中のギャグ要素としてエロいから頑張れるっていうだけの設定やったのに、ですね。明確にこう、横島の中のエネルギーになってき始めたから。うん、僕、はい。そういう直接的なんじゃなくて、めっちゃ興奮するエロ妄想をしたら手錠とか外せるとか、ああいうのが好きなんですけどね。あ、なんかこうそういうくだりたまたまに結構ありますよね。そうそう、な、何か妄想、エロ妄想したらなんか気がつきやるすごいことやってたみたいな。横島のそういうエピソード多いですよ。すごい人間としてスペックが上がるんだ。そうだからね、本当ゴーストスイーパー試験はすごい燃えてたんですよね。だって、うん、なんやろな、何の努力もしてないわけじゃないですか、彼自身は。そうですね。でも、何かこう、なんやろ、やり遂げなくちゃいけないみたいな責任もちょっとあって、うんうん、どうすんねんっていう話のところを、もう自分の持ち得る煩悩パワーだけで上がっていくっていうところが、読んでてすごい盛り上がったんですけどね、あの時はね。あそこは本当盛り上がりますよね。バンダナとかすごくよくって。うん、よかったですね、はい。うん。いや、なんていうか、あそこの持って方って本当に難しくって、煩悩をどうその、読者にわかりやすく、この、うん、持っていくのかっていうね、うん、パワーに、うん、突然なんか彼が目覚めるんじゃダメなんで、うん、ワン段階いるんですけど修行編とかやっちゃうとダメなんですか、ね、そうなんですよね、うん、でなんかバンダナのおかげで集中できるようになって、であ完全に力バンダナのおかげなんだなと思ってたら最後破れちゃう、うんうん、そうで、あのバンダナが最後に一言言うんですよね、お前の力なんだっ て今まで、うんうんうん、これいいなと、ちょっと出てこないですけど、はい、意外とこの短いエピソードの中でバディものをやってるっていう感じが、そうそうそう、敵も弱いんか強いんかよく分かんない、あの雪の城って、うん、ずっとママっていう雪の城なんかね好きでしたね、なんかだんだん好きになっていきましたね、なんか、うん、最初なんか定まってないキャラクターやったけどね、なんか後半になるにつれて、うん、変なやつ、天然で変なやつっていう感じになってきたけど、うん、そうですね。で、結構終盤までついてきますしね、実力的に。うん。完全なやむちゃかはしない。よしよしで頑張るんですよね、この漫画のキャラクター全員。何かしらこう役割があって、ちゃんとなんかやってくれるんですよ。な、その、みんなが頑張ってくれるっていう意味で、僕結構好きだったエピソードは、最初の方、なんか多分その試験とかいる前だと思うんですけど、ブラドウと、はいはいはい。かなんかのエピソードって、わかりますかね、そのピートって、吸血鬼ですよ。そうそう、吸血鬼の、ピートっていう仲間か、そのさっき言ってた小笠原恵美がすごい続婚好きになってる、吸血鬼のピートってやつがいて、はいはいはい、で、そいつの親父が支配してる島みたいなのがあるんですよね。あります。なんかそこに、行かなきゃいけないみたいなことに確かなることがあって、その時に小笠原恵美もそうだし、なんか、あとなんだっけ、あの、おじいちゃんの人。ドクターカオスですね。ドクターカオスとかが集まってきてくれて、一緒に戦うみたいなくだりがあって、そういうとこすごい好きでしたけどね。なんかみんなが集まってきて、意外とその、オールスターエピソード結構しますよね。うん、そうそうそう。序盤の方から。三上のことみんな嫌ってるみたいな人が多いのに、金にがめつい嫌なやつみたいな感じなのに、うん、横島もただの妄想のすごいエロいやつみたいな、とんでもない扱い受けてんのに、なんかみんな集まってきてくれるみたいな、そういうのすごい好きでしたね。いいですね。あれが初めてですかね、多分オールスターは。で、新キャラのあの、カラス神父。はいはい。ああ。変とかもすぐ消えるだろうと思ってたら、結構しぶといっていう、ずっと出てくるっていう。
意外と重要なこう師匠ポジションみたいな感じでしたからね。そうですね。あれも確か過去に戻ったエピソードで三上の師匠みたいな感じでちょろっと出てきて。出てます。すぐやられてました。そう。あの時はキャラデザもそんな定まってなかっただけなんですよ。絶対あれね、その藤田和弘に押したキャラクターをちょっと出したりぐらいの感覚やったと思うんですけど。確かにぽいですね。意外と最後の最後まで美味しいポジションというか、重要なポジションでしたよね。うん。あのカラスってもうそのまんまエクソシスト。あのブラドーのキャラクターが良くて、その中なんかどういうキャラにするのかなと思って、中世止まりの頭がすごい古い。ああそんなんでしたね。なんか地図がなんか。天動説の時代の地図を書いてて、これで世界征服するんだってみんなでずっとやってる。いましたね。すっごい恥ずかしいっていう見てて、あの、横島とかが、なんでこのやつに従っちゃうんだろうっつって、でも血を吸われてるから従わざるを得ないあの、エピソードってとこじゃないんですけど、いいですかね。はい。あの、ゴーストスイーパーのその、世界ってなんかこの、作品が始まった当時をちょっと反映してるみたいなところがあって、うん、なんか、最初三上とかってすごい、あの、でっかいマンションとかに住んでなかったですっけ、はい、マーカーの。バブル全盛の頃でした、ね。バブル全盛じゃないですか。ハウスに住んでます。ですよね、なんか、すごいとこに住んでて、その全、そのバブリー感。だってもう設定自体が、なんかバブル全盛やから、なんかこう、やれ、不動産売れみたいな時代やけど、霊がおるから困るみたいなところで、三上みたいな職業が成り立つっていう設定でしたからね。その、すごいお金を払ってでも、土地をどいてもらい、土地の自爆霊をどけてもいいみたいな話なんですよね、最初。うん、でも、その感じ、お金もすごいし、出てくる建物も大きいしっていう、そのバブリーさがなんか最初の頃すごいなんか面白かった記憶があるんですよね。なんか僕地方都市に住んでたので、なんかそういう東京の感じとか、まあもうすでにバブルも弾けてたっていう感覚が子供の時あったから、まあ作品の中でそのやってることがちょっと当時はわからなかったんですけど、なんでこんなに土地のことでやたら言ったらすごいお金が飛び交うのかみたいな感覚っていうか、てか、まずなんでボディコン来てんだこいつっていうね。そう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 、そういうのとか、なんか、わからないわけなんですけど、なんか、その感じがね、なんか、華やかって言っちゃな、いい言い方なのかもしれないですけど、すごい楽しかった感じがあるんですけどね。三上がボディコンな理由って別になかったですよね。いや、単純にバブルの時期に読み切りで最初書いたんで。単純にこれアイコンとして、もう、ボディコンですよね。そう、バブル女としての。だから、ボディコンじゃなければ、多分あの、肩パッドの入った服になったと思う。肩パッドの服は露出少ないんで。そう、なんか、当時読んでて思ってたのが、三上ってすごいバブルの申し子みたいな、うんうん、見た目の割には、結構、うん、ディスコに行くとか、そういう俗異文化を知ってなかったんですよ。ああ、そうです。ああ。毎晩飲み歩くとかね。なんか、そういう。うんうん、職場に行って遊ぶとかそういうことしてなかったから、なんかある種の健全さが垣間見えて、そこがちょっと逆に良かったんですけど、これがもし遊びほうけてるような女やったら嫌いになってたと思うんで。人気出なかった。そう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 。完全にバブル弾けてから人気出てるんで、うん、多分本当にあの清純さが見た目に反した。そうなんですよ。だから本当俗っぽい格好してる割には意外とピュアっていう、うん、ティファみたいなもんですかね。その格好で純かよって。惜しいな。ピュアードで言うたら俺、あれですわ、マリアが結構好きやって。ああ、いいですね。いいですね。なんか、ロボコの走りって、これよりも前ですか？マルチっていつでしたっけ？これよりあったんだ。ほんと。92とマルチって、どうなんでしょうね。とね、トゥーハートの発売日がね、だいぶ後なんですよ。97年なんで。じゃあもしかしてロボコの走りはここですか？もっと前、ここか、まあ、ロボット女の子はもっと前からいたでしょうけどね。僕が見てた中でロボット女って結構マリアが最初の方な気がするんですよ。あの、漫画全体の中で最初っていう意味じゃなくてね。はい。印象づい、ロボット女が印象づいたんが。
僕なんか完全に子供だったんでそうでしたね。なんかもうロボットの女の子可愛いみたいなのって、もうボーススイーパー三上からすり込みみたいなところちょっとありますけどね。ロボットだから主の命令には忠実っていうのがある中での純粋な素直さっていうのがあるんですけど、感情もある、あってたまに自分で動いたりするじゃないですか。うん。なんかそれ、そういうエピソードがたまにいいなっていうのがあって。横島に恋する回とかあります。そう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 。だから、一時だけ三上事務所に、いましたね。アルバイトで来るみたいな時、なんかどうでしたっけ。なんか充電とかしてましたよね、三上事務所で。なんか横島と一緒になんか事件解決、うん、してました。エピソードとか。マリアって短編に出てきますよね、別に。シャーロック・ホームズ。ああ、あった。なんかあったな。魔術を使うシャーロック・ホームズ。うん。椎名隆の別作品で短編シリーズのやつですね。椎名百貨店に掲載されてたかな。じゃあ、あれシャーロック・ホームズの話としてあったか。いや、あれはね、後で出た単行本で、タイトルなんだったかな忘れましたけど、弾丸坊主の話とか、ロボットの坊主で、般若心経を唱えながら二丁拳銃撃つやつ。あったあったあった。うん。あれとか、あと CG の犬とか。ってことですか。別の新連載の話でやってたってことですか？あれ、前編後編ぐらいの感じやったかな。はぁ。なんか短編でしたよね。ホームズ、そうですね。あ、てか、ゴーストスイーパーなんとかホームズって確か単行本があるんですよ。うん。で、単行本っていうか短編集があって、その中に確か一番長い話として収録されてる。え、あれとは別ですか？その、マリアが作られた経緯みたいな話が、あるじゃないですか。なんか昔のありますね。戻るっていうのが三上の話の中で確かあったような気がするんですけど、それとはまた別にマリアの出てくるエピソードがあるってことなんですか。そう、別にホームズっていう短編があって、そこにドクターカオスと一緒に出てくるんですよ。ああ、それは知らなかったです。まあ、ドクターカオス当然昔の話なんでまだ尖ってて悪者なんですよ。ところてん形式じゃない頃ってことですかね。ああ、はい。ちゃんとしてたから。まだちゃんとしてた頃です。ロボコというかね、ロボット全体に対してなんかこう思い入れがあるみたいな。とにかくロボットよく出てくるんです、この人。漫画。うんうん。マリア以外にもロボコの短編が確かあって、あった。ありましたね。1個の。椎名百貨店だった。椎名百貨店にあったやつですよね。うん、ありましたね。あれはもう、性格的にはマルチなんですけど、幅は。なんか話的にもちょびっつ的な感じですよね。そうですね。そういうなんか、人工アンドロイドを変える世界の話でしたよね。うん。あ、そうだ、ミソッカスだ。うん、うん。ソッカスってって。で、あとは犬のロボットで、刑事になる話と。昔車に轢かれた犬が突然実は警官になっていたのよって言って家に帰ってきてホームステイするんですよ。なんとなく大和世代じゃないかって、アナライザーに心打たれた人なんじゃないそう、なんか哀愁漂ってるんですよ、人のロボットって若干。はいはいはい。アナライザーも、なんか必死で森幸助けるんだけど、全然森幸には振り向いてもらえない。すごい悲しい子で、普段セクハラとかしちゃうし、ロボットだから。あと、なんか R2D2 とかね、世代です。うんうんうん。死の百科って見直しましたけど、みそっかそのエピソード1話しかないじゃないですか、読み切りとして。です。一話完結で、一話完結の読み取りですよ。ほんで、もうモテへん学生がアンドロイドの女の子買いに来て、なんかアンドロイドやけど、ドジーナミソッカスに心奪われて買うっていう。なんかそのくだりってそのまま SF 小説であるみたいなのがあるんですけど、そっからじゃないのかなと思うんですけど、ロバート・F・ヤングとかだって。いう人がいて、そのような話を書いてたような気がするんですけど、まあでもよくある話ですから違うかもしれないです。まあなんかコミックをパラパラってめくってたんですけど、はい、はい、超忘れてるエピソードの一つに貧乏神のエピソードがありましたね。あった、ビンちゃん。ビンちゃん。ビンちゃん。コバトとビンちゃんって。そう。で、コバトも
横島の嫁候補キャラクターの一人なわけですよ。なんかちょっと思い出せないぞ。あれでしょ、扉をどっち選ぶみたいなやつ、うん、で、すごい極貧だけど、仲睦まじいかどうかわかんないけど、頑張ってる方の扉と、もうキラキラの方と、どっち？あ、ありましたね。はいはい。で、キラキラの方選ぶと、もう貧乏、一生貧乏。はいはいはい。あの、ビンちゃん関係の話結構、後でも出てきますよね。あの、なんか、シメサババーガーを売ろうとする会社。シメサババーガー。必死になんか宣伝しようとするんだけど、大体その宣伝が外れるっていう最後の一押しが足りなくて。確かそんなエピソードがあったんじゃないかな。で、確か最終的に幽体離脱できるっていうんで、なんか、食ったら、そうそう、食ったら、食ったらまずくて幽体離脱するんですよ。ああ、ありましたね。で、チームが売り出すっていうやつか。そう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 。今まで殴ってやってたけど、これなら売れるあるよ、って。いや、薬鎮堂でしたっけ？薬鎮堂。ありましたね。確か、小鳩の学費を全部つぎ込んじゃってどうしよう、みたいな。エピソード。ありました。チーズアンシメサンババーガー。殴って幽体離脱とかしてましたね。してましたよ。横島が散々やられてた気がする。そう、幽体離脱のエピソードであったのが、結構序盤で、衛星かなんかに、クレムリンがくっついてて、で、それを退治しに行こうって言って、頭殴られて、そのままこう、ふわーっと浮いていくんですよ。ギャグ漫画みたいに、うわーって浮いてるんですよ。グレムリンが横島の命の紐かじるんですよね。感じがし。やめろーって。ありましたね。で、背中にちょっと温かい感触が、これはあの世の感触かみたいに言ってたら、おっぱいの感触で、実は。いや、太ももか、太ももの感触で、三上の。俺の体め、みたいな。ありましたね。最後にグレムリの子供が懐いてきてミーとかってなんかくっついてくる。あれ、なんかスコットになるのかなと思ってたら全く出てこない。使えそうなキャラなんですけど。いいキャラいっぱいいますからね、この話は。ありますね。幽霊の力士の話とか。ああ。神が相撲を取るんですよ。はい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 。確かちょんまげをカットして引退させるっていう。なんか、それで引退させてあげるってありました。トンチやな。演歌歌手とかいませんでした？幽霊。ありました。だー。普通はろうそくを震えないように歌わせるんだけど、あなたは幽霊だから聞こえるように震わせなさい。で、横島がすげえ嫌な絡み方するんですよ。ん？聞こえないなーって。あったあったあった。割と真面目そうな人なんですね、確か。最初ロック歌ってたけど、全然みんなに響いてなくて、最終的に演歌になっちゃうっていう。ましたね。あ、お面の話好きですね、これ。ずっと泣いているお面。ああ。の話で。で、すごい、そのおたふくなお面が恋してる相手がいて、はいはいはい。で、それがなんと、そのお面が使われた祭りで、なんとヒーローの。ありました。あったあった。かっこいいっていう、一目惚れみたいな。あの人とデートしたい。知ってるんですよね、確かで、あれ、三上と横島がそのお面をかぶって、こう、デートをごっこをするんですよね。で、その時に、横島がちょっと三上さんの手を指でサッとやったら、箱を突き入れられるんですよ。でも、なんか、そのお面同士としては、くっつきたい。そう、ポッポってなるんですよ。やらないから、みたいってやるっていう。そう、三上さんの体のまま、抱いてって言うんですよ。金ちゃんがプロレスする回と。プロレス地元で、なんか、地元の幽霊とも締めてる、なんか、おねえみたいな、ごつい幽霊がいて。はいはいはい。こいつと島争いっていうか、はいはいはい。幽霊いじめんのやめてくださいみたいな感じで、で、おぎぬちゃんが、プロレスすることになるって。
プロレスで勝負するっていう。あ、面白かったような気がするな、それも。おけぬちゃん絡みは結構ね、こう、ほのぼの系の、なんやろ、ほっこりする感じのエピソードが多いんですよね。うん。もちょっと単行を見てて、ね、あ、好きやったなと思う。おけぬちゃんが横島にご飯を作りに行くっていう回があって、横島が金欠で貧相してるのを見て、おけぬちゃんが。それって体を取り戻してからですよね。いや、だいぶ序盤の方ですね。それも前。あ、前ですか。三上さんは給料日のこと忘れて、なんか。あー、来ましたね。お金が全然ないっていうやつですね。で、100、その、おきぬちゃんがこう、何、つけでスーパー行って、横島のために食材を買いに行って。開ける。あったあった。で、なんか、が帰ってくるまでに、ちょっとなんか、料理を作ってたら、クラスメイトから電話かかってきて、おきぬちゃんが電話取っちゃったら、クラスメイトが女を連れ込んでるって勘違いして、家に来るっていう。で、みんなが食って帰っちゃうみたいな話だよね、そうそうそう、確か。あったなぁ。おきぬちゃんは幽霊の時がいいな。意外でからよりも。そうですね。まあ、そうなりますよね。やっぱこう、もの知らんっていうのはいいですよね。うん。てか、最初、横島のこと殺そうとする。必死に殺そうとするって。ここに立ってくださいとかって上に岩がある。お願いしますぐらい勢いでやってましたよね、確か。終盤の山場は、やっぱり、でも、おけぬちゃんが、山の主というか、守り神になるあたりなんです、うん、なりました。ワンダーホーゲルの漫画出てきて、あ、いた、こんなやつ、みたいな。第1話ですよ、あんな。そう。あれね、でも濃いキャラクターじゃなかったら、あれぐらい、出しても誰も思い出さなかった、だと思うんですけど、なんかね、温まりましょうよ、ふふ、横島さん。ホモヒゲ野郎っていう。強力ですよね、そういう。確かみんな覚えてたっていう。考えたらそれが第1話やねんな。ホモヒゲ野郎の話が。どんな話やねん。ホモヒゲ野郎、過去に対抗する話でもちょろっと出てきます。これから、なんか何だったっけな。とにかく横島が三上に殴られてるのを見て、すごく怖くて出ていけないワンダーホーゲル部っていう。ああ。確かあったと思うんです。なかったな。意外と繊細なんですよね。うん。学校の幽霊いましたね。あ、机のやつね。机の。ああ、結構ね、ちょいちょい出てくる子ですよね。そうですよね。アシュタロス編でもちょろっと出てきますから。ですよね。なんかさ、ちょっとヒロイン候補なんじゃないかなぐらいのノリが若干ちょっとあったというか。小規模な話で終わってればおそらくヒロイン候補に本当に上がったんだと思うんですけど。うんうん、学校にの話になれば出てくる子ですよね、大体。そうですね。うん、学校に他にキャラがいないんで、基本。ピートが転校してくるぐらいなんで。ああ、うん、そう、学校にもう一人なんかピアノ幽霊が出てきて、なんかそれとピートが喧嘩になるっていう。で、ピートがイケメンやけど、下手くそってこと。ありましたね。ピート実はイケメンなことを自覚してるんじゃないっていうのが出てくるあたりですね。そんなネチネチする攻撃ありましたね。お前なんか大したことないわみたいなこと言われて、僕のどこがお前に劣っているというか。で、横島が結構そこに絡むって、お前やっぱり思ってたんじゃねえかみたいな。いやー、あれよかった。天然じゃなかったっていう。自分の良さを自覚してたんじゃないかっていう。あそこら辺のゴートスイーパー試験終了後のちょっとした日常エピソードで、未熟な奴らで頑張って何か解決するってよかったですよ。はい、あったっすね。タイガーとピートと横島と、なぜか机の幽霊と。そう
ですね。だから三上が出てくるとね、どうしても相当ひねりを効かせないとピンチにならないんです。ああ、確かに。結構印象としては、あまりこう古い漫画の印象もなくて、今読んでも全然読めちゃう漫画なんで、うん。あ、なんかもう、なんか流行りとかではない漫画なんだなって感じですよね、今読んで。さすがに一巻のそのダブル設定を見ると古って思いますけど。うん。うん。てかバブルはちゃんと方向修正してきたんがいない。ちゃんとその、そういう弾けてますよみたいな話もありますよね、確かね。そう、弾けてるのになんでこいつらこんなに金持ってんねんって言って、あの、精霊石をどんどん落札されていく外人って。ジャパンマネーすごいみたいな話です。そうだ、精霊石絡みで確か、なんか精霊石の目さんちの、なんかお姫様みたいなのがやってくるからありました。ありました。あれもゲストヒロイン会だな。なんか、ナディアみたいな。大人になったナディアみたいな。うん、俺、なぜかあれの話を見て、すげえシティハンター思い出してましたからね。え、シティハンター?いや、なんか、シティハンターって結構、外国の王女助けるエピソード多かったなとか。そこをやってたのかな、じゃあ。いや、そういうのもしてるわけではないと思うんですけど、うん、なんかその外国の王女を守るっていうエピソードの印象が、僕の中ではすごいシティハンターやったんで。あります。結局あの、北条司っていう作者って、うん、なんかハードボイルドっぽいの書きますけど、うん、ノリはローマの休日なんですよ。その完全になんかメロドラマ風なんですよ。うんまあ、エンジェルハートとか本当にメロドラマだな、これ。ああ、確かに。そう、ミニオン会は、どうしよう、勝てないぞってなったら、突然雪の城がコート着て現れる。話は聞いたぜ。ありましたね。伝説のマシンを持ってくるって。なんか子供の頃、なんか熱い戦いをしていったんじゃなかったでしたっけ?そう。お前はあの時のあいつだったのかみたいなことがわかるみたいなことですね。あの、マシンでわかるんですよね、確かに。そう。いや、あの、レッツエンドゴーのパロディーになってて、すごい過酷なステージで戦わされるんで。ああ、なるほど。恐竜とかいるステージで。みたいなやつですよね、だから。そう。で、レッツエンドゴーとか見てても、ないわ、そのステージはっていうのが結構あって、その、子供に走らせるにあまりにも過酷すぎるステージっていう。その辺をなんかこう、なんかアレンジしてきてる感じが。全然世代じゃないはずなんですけどね、この人。ですよね、うん、世代じゃないから走らせてるミニ四駆もそのレッツエンドゴール前の世代のミニ四駆なんですよ見たのなんかアバンテとかそんなノリですねアバンテのちょっと後ですなんかスーパーミニ四駆っていうのが一瞬流行ったんですよはいはいなんかブーメラン10とかああ一瞬だけ流行ったんですよリバティエンペラーとかあエンペラーねうん、うんなんかその時代ですね。まだタイヤが大きい頃です。はいはいはい。やっぱ思い出話ですね、これ。ですよね。他に抜かしてくれてもいいんですけど、ね、見ますよ。いや、見たいですね。今、ジョジョかよっていうのがあって。ああ、やってますもんね、今。ジョジョやるなら他もやっていいんじゃないかって。うん。まあでも正直今 GS 三上復活させたら絶対カレンチルドレン食ってしまいかねないじゃないですか。うん。そうですね。状態がまずくなる。そうでしょ。だからやらないんじゃないかなって思うんですけど。結構過去の資産としては今でも全然通用するコンテンツやと思うんですけど。うん。正直絶対カレンチルドレンを抜いちゃう可能性があるんじゃないかな。短編の切れ味がすごいんで、1話あたりの。うん、結構、ね、深夜アニメで頑張って作れば。ですね。あ、そうだ。パイパーっていう、子供にしてくる、ピエロ。うん、あれ、アニメだと若元の量なんですよ、どうそうだった。セルと同じ声だ。ブロワーって言いながら、やってはる、うん。ああ。結構当時からドスの効いた声ですね。ああいう意味で言うたら、三上鶴ひろみでしたよね。鶴ひろみ、そうですね。ブルマの声やなと思った記憶がある。
で、横島が堀川さんでしたっけ。横島がベジータやったはずなんです。ベジータなんですよね。そうだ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 。なかなかいいキャスティングなんですよね、あれは。時代感じますね。保田真理子か。そうだ、小笠原恵美の声があれなんですが、松坂先生の人。あの、クレヨンしんちゃん。ああ。というか、あの、桜大戦のすみれさんっていう。ああ、なるほど。でもなんか、そういうお高い女的な感じがあるから。そうですね。あってそうですね。この時代のキャストですね、本当に。ですね。六道芽衣子の声が、あの、アイリスの。千原なるほど。え、ドクターカオス千葉茂だっけ。いや、なんかそんな感じだった気がしますって。千葉茂だったか。完全に思い出話ですね。思い出話で。で、ここまで話してきて一度も話に出てこない西条さんって結構出てるのにっていう。西条さんは当時読んでてもちょっと なんやろ印象に残らないというか。オカルト G メンでしたっけ、うん、なんか、ライバルキャラではないんですよね、あれなんか。主人公にとって恋のライバル的にな存在ではあるんですけど、あまり真剣にそういうことにはならないっていう。うん、なんか先生にも絡んでるんですけど。ですよね。しかも、だから、オカルト G メンの下りで、なんか、あれ違ったかな、未来の横島が出てきたりしませんでしたっけ。それは、単品のまた別のエピソードです。あ、別ですか。三上が死んじゃうから、その原因になる毒を与えた、この雲を退治しに来たっていう。はいはいはい。あ、じゃあ別か。西条さんはあれじゃないですか。確か、三上がオカルト G メンにスカウトされて、で、横島一人が掘り投げられて、慶応順、横島が頑張って、なんか、ピートとこう協力して、こう、意外と稼いだと。割とうまくいくやつですよね。そうそうそう。で、三上さんがなんか、私なんかいなくてもみたいな感じになっちゃうみたいな。ああ、ありましたね。三上さんの妹がいましたね。願望が。ああ、落ちとった。あれ、明日の編終わってからじゃなかったでしょ。終わってから、取ってつけたように出てきた話。三上家族の話が結構始まるんですよね。あの、妹と、あと父親とね。なんか、鉄仮面みたいな人。ああ、そう。確か相手の、相手の心を読んじゃうんだっけ。ああ。自分の意思とは関係なしに読んでしまうから。うんうん。そうそう。で、三上さんの母親と、その、完全に共有してしまって、記憶を、うん。うん。で、あの、お互いのことを知ってる、世界で一番お互いのことを知ってるのは私たちは、とかって、結婚させられちゃって。だから、若干、碇玄斗と碇優衣を思い出す子。うん、わかる。アニメ化したいかな。2、3年したらするんじゃないですかね。もういい加減するアニメがなくなったぐらいになってから。もうあの、コンテンツが枯渇しているっていう。もう一周してみんな飽きたってなった時に、過去面白かったものを今再びみたいな。でも結構筆頭候補だとは思いますよ。サンデー系の中では。そういうことになったら。そう。でも絶対カレンチルドレンが終わるあたりでそういうプロジェクトが動き出すんじゃないですかね。はい、てな感じで、結局のところは思い出話になって、あんなことあったよねっていう、おっさんやけど、ガールズ投稿してきましたけど。まあまあ、もう一回ちょっと読み直そうかな、これに関しては。そうですね。その上で次またちょっと物語の話をしたいかなと思います。そうですね。はい。というわけで今回はここら辺で、さらっと終わりにしたいと思います。お送りしたのは沢田信也と、リンチェと、早田でした。それでは、皆さんまた次回、さよなら。